ミスタイムさん、プロタンさん、4年も前からご存知だったんですね。私はね、2年ぐらい前なんですよ。やっぱ筋トレ系の動画をたくさん出してるのを見て、まあ、ご拝見させていただきながらとかね、プロテイン飲んでるところとか、あのゴールドジムに行ってね、いろいろと筋トレしてるところとか、まあなんかすごい体ですね、彼はね。であと大食いですね。むちゃくちゃ食べる動画も大食い動画も出していて、それにつられて私もね、いきなりステーキにちょっと行ってみたもんですけども、うん、やっぱり筋トレしながら、そのタンパク質をね、しっかりとって、また筋肉作るみたいなね、うん。なんかね、そのダイエット動画みたいなのも撮ってたと思うんですよ。ダイエット動画だったかな。うん、あの筋肉になるような、そう、あの、なんていう、ヨーグルトをたくさん食べたりとか、納豆をたくさん食べたりみたいなね、そんなのも見たかなと思います。ミスタイムさんもね、いろんな動画を見ながら、今ね、ご自身の YouTuber 活動されてるんだなと思いました。また、有名 YouTuber さんの、大好きな YouTuber さんとかいたらね、教えてください。それでは次回の動画も楽しみにしております。失礼します。